はい、こんにちは。こちらに引っ越して2回目の冬を迎えました。今のところ問題なく割と快適に過ごせてるんですけど、ここに引っ越した当初、集落の方に言われていたのが、雪の重みで木が倒れて電線が切れることはたまにあるから、電気が使えなくなった場合を想定しといた方がいいよということでした。雪国あるあるみたいですね。皆さん家に発電機を置いてるそうなんですけど、中古でも結構高いので我が家には準備できそうにありません。そんな時のためのポータブル電源があるわけなんですが何おやつちょっと待って。しょうがないね、この子は。はい、どうぞ。はい、そんな時のためにポータブル電源があるわけなんですが、長期にわたって電気が止まってしまったらポータブル電源もそのうち使えなくなっちゃいますよね。ソーラーパネルでの充電という方法もあると思うんですけど、ぶっちゃけ冬の雪国で使うには厳しいと思います。雪国に限らず、今はどこでどんな災害が起きるか分かりませんし、ライフラインが長期にわたって途絶える可能性は世界中どこでもあると思うんですよね。なので今回はライフラインが完全に途絶えた冬場を想定して、電気もガスも水道も使わずに災害を乗り越えるための予行演習をしてみたいと思います。雪の重みで倒木が多発、電線が切れ、電気がストップ、災害級の大雪のためあちこちで交通麻痺、除雪車も来てくれず家から出ることすらできない状況と想定しますもうはい。で、突然の災害ってただでさえ不安なのに、サバイバル的な乗り越え方だとちょっと辛いですよね。なのでただ乗り越えるだけじゃなくて、快適かつ楽しく乗り越える方法を私なりに模索してみたいと思います。まず冬にライフラインが途絶えると最初に必要になるのが暖房ですね。薪ストーブが最強だとは思うんですけど、我が家には十分使える薪がまだないので、今回は石油ストーブを使います。いろりもいいんですけどね、いろりだけだとそこまで暖かくならないんですよ。換気もしっかりしなくちゃいけないし、結構気を使うんです。今回はこちらの石油ストーブを使おうと思います。我が家では18リットルの灯油缶を4本用意してるんですけど、うちは石油給湯器なので外に大きなタンクを置いてるんですね。災害を考えて常に4分の3は入れるようにしているので、もしも足りなくなったらそこから給油しようと考えています。コンセントを挿さなくてもいいタイプなので、冬の災害時には絶対備えておきたいアイテムですね。はい、そして次に必要になってくるのが電気。日中はいいけど夜になったら電気なしでは動けません。そこで我が家には防災用にライトをいくつか用意してます。一つ目がこちら、ぶら下げるタイプのものですね。何段階かにできるので、こちらを防災用に準備しています。もう一つがハンドライト。これ結構明るいんですよ夜のお散歩なんかで使っているやつです。そしてキャンプなんかで使っているヘッドライト。これも結構明るいやつですね。でもこれらのライトだけじゃ悲壮感マックスになるので、うちでは快適に過ごすためにキャンドルも用意しました。こういうのがあると癒し効果もありそうですよね。あとは先日キャンドルホルダーを手作りしたので、早速そちらも使ってみたいと思います。逃げちゃった。じゃあちょっと電気消してみますよ。おー、いい感じ。でもだいぶ黒いね。移動した麦さんが見えない。肉眼では暗いとはいえまあ見えてるんですけど、カメラ越しだと全然見えないので、ライトつけましょうか。これぐらいでどうでしょう。こんな感じですかね。はい。ということで今日はこのキャンドルとライトで今日一日過ごしてみたいと思います。で、水なんですけど、通常水道は電気が止まっても大体使えることが多いらしいですね。
だけどうちの場合は井戸水で水を汲み上げるのにポンプを使っているので、電気が止まると水は使えません。ただ、もともと我が家では湧き水を使っているので、今回もいつも使っている湧き水をペットボトルに入れたものを使いたいと思います。水が使えないとトイレの水も流れなくなるので、防災のためにお風呂の水は常に溜めてます。被災中はなかなかお風呂に入れないと思うんですけど、うちは幸いにも薪でお風呂が沸かせるので、その点はありがたいです。冬なので3、4日ぐらいお風呂に入れなくても辛くはないと思いますが、防災用に水のいらないシャンプーとか体が拭けるウェットタイプのタオルなんかも用意しておくと安心できますね。さて、まだ時間が早くてお腹も空いてないので、よし、お風呂入ろう。むいさん、お風呂入ってくるね。停電したら換気扇が回らないので、ドア開けたままにしておきます。おお、どうかな。暑い。暑い。まだ暑い。いい湯加減になりました。はい、じゃあ今日はこちらの別府温泉湯の花を入れていきます。めっちゃいい雰囲気。これはいい。めっちゃ癒される。さて、ご飯でも食べますか。冬だと冷蔵庫の電気が止まってもたちまち腐る心配がないからいいですよね。しかも家だと保存食を食べるまでもなく食料も結構ありますしね。食材の買い出しは1週間に1回程度なので、我が家の場合も非常食を合わせたら2週間ぐらいは余裕で過ごせそうです。ということで今日は冷凍してたタコがあるので、こちらを解凍してご飯を作りたいと思います。ということで食材をカットしてきました。はい、今日は釜で作るタコ飯を私は食べて、乃木さんはお肉たっぷり野菜スープを作ります。最近固形燃料で作る料理が多いんですけど、うちの場合はもともとガスの契約はしてなくてカセットコンロを使ってるんですよね。なので非常時の時を考えてボンベはたくさんストックしてて、被災した時にも使えて便利なんですけど、冬場は結構ガスがなくなるのが早いんですよ。なので最近は固形燃料を使うことが多いです。同じ日でもカセットガスより安心感があるし、今後は冬の車中泊でもメインで使っていこうかなって思ってます。石油ストーブでも作れるんですけどね、五徳もあるので。無洗米のお米を1合、人参と椎茸と水菜です。半分個ずつ。タコはたっぷり。ちょっと多いかな。よし。麦さんのは鶏肉と鹿肉です。もう美味しそう。
できるまで時間があるから、麦さん。ちょっと、ほろ酔いでも飲もうかな。全然見ない。ほろ酔いサワーのゆずレモンです。被災時に酒を飲むのかと言われそうな気もしますが、いや、それはさ、冷蔵庫に入ってたら飲みますよね。麦さん、もうちょっと待って。ということで、とりあえずひとまずいただきます。うまい。麦さんはもういいかもしれないわ。おお、どうしてた。はい、じゃあさ、麦さん、母ちゃんのご飯ができるまで待って、一緒に食べようね、せっかくだから。賞味期限が切れたもずくがあったので、2019年1月19日だから、約2年前ですかね。この手のものは大丈夫だと思うので、今日はこちらのスープをいただきます。もうちょっと待って。じゃあもう我慢が限界に達してしまった麦さんに先にあげます。今日のご飯はこんな感じですね。はい、じゃあどうぞ。そっちから食べる？美味しいですか？美味しいね。おお、がっつくがっつく。美味しい。よかったね。はい、そうこうしてたら出来上がったようです。はい、パトロールに行きました。炊けたでしょうか？おー、美味しそう。戻ってきた。早いね、パトロール。いただきます。麦さんのない、これタコ飯、麦さん食べれないやつ。ではでは、いただきます。思った。タコがプリップリで美味しいです。もずくスープ。美味しい。ごちそうさまでした。はい、今食器を片付けてたらランタンを持ってることを思い出したので持ってきました。いやー、キャンドルもいいけどランタンもいいですよね。もはやキャンドルナイトを楽しむイベントみたいになってきました。そうこうしてたら携帯の充電がなくなってしまいました。携帯の充電だけならモバイルバッテリーを一つ持っておくのも手だとは思うんですけど、それも長期になってくると使えなくなりますよね。そんな時はやっぱり手回しで電気が貯められるものが一つあると便利だと思ったので買ってみました。それがこちら、防災懐中電灯ラジオです。家の中だと電波が悪いのでメールが合わせられないんですけど、録音にいけますし、ライトもついて読書灯ですね。こちらに差し込むことで
携帯も充電できます。手回しで電気を貯められるからちょっと体力は使うけどバッテリーがなくなる心配もないと。一応ソーラーもついてるんですけどね、太陽が出てる日中しか充電できないことを考えるとやっぱり手回しが最強ですよね。 SOS アラームもついてるので麦さんびっくりすると思うけど、せっかくなのでどんな音かちょっと鳴らしてみますね。びっくりしたね。ごめん。万が一の時に役立ちそうですよね。逃げちゃった。結局のところ長期戦になってくるとキャンドルもパラフィンオイルもライトも携帯の充電もいずれ切れるので、自力で充電できる手段があると安心できますね。我が家は車でも充電できるので、本当に困った時には車のバッテリーも活用すると思うんですけど、手段はいくつかあった方が断然有利です。ということで一晩試してみただけだけど、ポータブル電源や発電機がなくても快適に過ごせることが分かりました。多分1週間以上孤立することはないと思うんですけど、2週間ほど暮らせるように準備しておけば安心できると思うので、参考になさってみてください。